あ、でもこれいい。まあ、か、じゃあ行く。ジョーカーサイズモヒート。はいどうもこんばんはモヒートです。サリカー、はい、サリカー、今日はですね、クロンプ市場っていうところに来てます。クロンプ市場は、食材とか、野菜、果物、お肉、お魚、そういうところがめちゃくちゃ安いマーケットで、あの旅行者の方は多分あんまり来ないよね。来ないね、ここ来ないで分かんないもんね。こう見えてめちゃくちゃモヒート料理するんですよ。夜中に来るとめちゃくちゃ新鮮なお肉とかがあるので、ここにたくさん買いだめしに来て、家で、まあ、外食ばっかじゃちょっとね健康にも悪いんで、自分で作ったが一番うまいんじゃないかということで、とにかく本当に安いです。どのくらい安いかというと、言葉で伝えたいな。ギーヤン安か。ギーヤン安か、本当に。そのくらい安い。まあ、後で見てもらえればいい。で、まあ、ちょっと今回、ちょっと分かりやすく、視聴者の皆さんに、お伝えしようかなと思って、とりあえず、今日はこの、1000バーツで、だいたい3500円ぐらい。そうだ、日本円で大体3500円ぐらい、うん、でこの1000バーツで今日はどれぐらい食材が買えるのかっていうのを実験していきたいと思います。はい、ではそれでは早速行ってみましょう。てかちょっとあの人が気になるんだけど誰全然俺も面白くないし。さあ入り口までやってみました。行きますか、早速行ってみましょうか。じゃあまず野菜コーナーから。野菜コーナーからね。ここから野菜コーナーなんですけど、1000バーツから出しちゃうと買えない可能性があるので100バーツに両替して、じゃあ今から早速えのき買う。えのき買おうか。そうだね、えのきは絶対使うもんね。40バーツ、もうめっちゃ入ってんじゃん。40バーツで、40バーツだいたい140円ぐらいだね。これで140円、安っ。ブロッコリー買いましょう。ブロッコリーめちゃくちゃでかいじゃんこれ。めちゃくちゃでかい、人の顔ぐらいあります。はい、ブロッコリー1個、これで1個20バーツなんで、いやいや70円、安すぎでしょ。めっちゃでかいじゃんそれ。人参買う。あー、人参使うね絶対。人参買いましょうね。人参は、あ、綺麗だね人参。これで20バーツ。20バーツ3本で70円。人参ゲット。はい、そしてね、やっぱ一番玉ねぎが欲しい。これがだいたい1キロの値段、30バーツ、1キロ30バーツなんで、だいたい玉ねぎ1キロ30バーツ105円ぐらい。これはもう2キロ買っちゃう。うん、2キロいっちゃおう。玉ねぎ2キロ、これで60バーツ200円ぐらい。200円。あ、オクラあるじゃん。オクラいらない。オクラ買っとこうか。オクラ入り、ごめん、これ使わんでいいよ。すっげー大根買いたいんですけど。大根、ね、ジョーカーサイズの大根しかなくて。ちょっと待って、ちょっと待って、理解ができない。ジョーカーサイズの大根って。あ、もっとでかいわ。おい、モヒートサイズ探してみる。今日はいい大根がないね、あんまり。妥協しちゃおう。あ、でもこれいい。ジョーカーサイズ、モヒートサイズ。
はい、日本で70バーツ250円ぐらいですね。日本でめちゃくちゃでかいですよな大根。さあ野菜を買い終わりまして今からお肉コーナー行きたいと思うんですけど、ちょっとお肉コーナーがグロテスクな映像もちょっと多めになってるんで、もし、そういうのが見れないっていう方はちょっとここまで飛ばしてもらえれば、ここまでね。ね。今日はちょっと買わないんですけど、これ、ね、エビ。これはキロで？キロで230バーツだから、すごい量来るんじゃないの？ものすごい量来たよ。エビチリし放題。あ、エビチリね。230バーツキロで800円ぐらい、800円900円ぐらい。鶏肉買っちゃいましょう。鶏肉ね、大好きだよね。鶏肉美味しいよね。全部1キロ単位の値段だから。いや安いよ。安いよね。全部100円台だよね。1キロ2キロ買っちゃいましょう。さあ鶏肉2キロで70バーツ、だいたい230円。豚の角煮作ろう。いいね、豚の角煮めっちゃいいじゃん。というわけで、豚とは関係ないけど、どれ？うずらの卵買っちゃおう。これ1個で90バーツ。え、これめちゃくちゃ入ってるけどこれで300円ぐらい。パナイパナイ。90バーツです。何個入ってるのか分かりませんけど、100個ぐらい入ってんじゃねえ。なんかね、野菜とお肉結構買ったけど。結構買ったよ。まだ620バーツも余ってんだよね使い切れねえんじゃないこれ1000バーツとりあえず買いましょう。買いましょうか、とりあえず、豚ミンチ買うか。豚ミンチ買おうかね。豚ミンチ、料理にめちゃくちゃ使える。お姉さん、お姉さんがすごく綺麗お姉さん綺麗。お肉も美味しそうだけど、お姉さんもすごく綺麗。どこ見てるの？ああ、すみません。2キロで140バッツ。安い。相変わらずの安さ。安定だね。安いよね。あ、そう。豚バラ。豚バラね。綺麗なお肉を自分で選べるみたいですね。うんね。お肉美味しそうかな。もう何言ってるのか全然わかんないけど。豚バラ。豚バラは、2キロで220バーツ800円ぐらい。安い。全部安いじゃん。こんな買ってどうすんのとりあえず食べまくるしかないでしょもうちょっとね、今日エビ買うつもりじゃなかったんですけど、お金使い切れないんでちょっとエビ買っちゃいましょう。そうだね、もう綺麗にまとめたいよね。ちなみにどのエビ買うの？このむきエビかな。プリップリエビ1キロどのくらいかな。エビ1キロこのくらいで、ね、めちゃくちゃ入ってる。これで800円ぐらい。し残り40バーツ。残り40バーツ何買う？何かある？ちょうどいいぐらいのが安いやつ。もやし？ハローネワンハワイイッソー。もやし、22バーツ。中途半端やな。22バーツ、ね、残り18バーツなんでもうええんちゃいますもういいでしょ。ちょっと今日はもう重いから買わないんですけど、今からちょっとフルーツコーナーなんで、新鮮なフルーツもめちゃくちゃあるんですけど、軽く動画だけ。安い。ドゥリエン。だいたいスイカが1玉
300円から400円ぐらい。あとサイズによって全然違う。タイといえばね、マンゴーですよ、マンゴー。めちゃくちゃ甘くて美味しいらしいです。あ、パイナップル。パイナップル1個70円。いや、ちっちゃい。このリンゴめちゃくちゃうまいんですよ。のりんご、まあ、1個大体どのくらいかな、まあ、値段がバラバラなんですけど、はい、買い物が終わりました。お疲れ様でーす。めちゃくちゃ買った、本当にめっちゃ買ったよ。めっこんなにいっぱい買ったの初めてかもしれない。腕疲れたよ、本当。こんなに1000バーツが減らないのかと思ったよね、本当に。1000バーツ偉大だよ、本当。いやー、まあ、ちょっととりあえずどのくらい買ったのかちょっと見てもらえる。総重量約15キロですね。あのお肉と野菜合わせて。すっげえ買った。すっごいっす。こんなに食えねえ。とりあえずこんな感じで、今日はめちゃくちゃ買いましたけど、普段はこんなに買わないです。はい。とりあえず選抜チャレンジをしました。選抜チャレンジということでね。でも選抜がものすごくやっぱ。ね、約3500円で15キロの総重量変えちゃうっていうのはものすごくこの一番の魅力だと思うんで、それが今日伝わったかなと思います。まあ、もしあの旅行者の方も在住者の方ももし来る機会がありましたらね、ここ覗いてもらえるだけでも結構面白いと思うんで、でもしあの来られる時の注意点なんですけど、お肉コーナーものすごくあの血とかね、ものすごくなんか変な液体が散乱してるので、めちゃくちゃあったよ。もしあの来るときはね、このあの長靴スタイルで来てもらえればね、足も汚れないしいいと思うんで。はい、今日は、クロントゥイチワをご紹介しました。最後までご視聴いただきありがとうございました。バイバイ。はい、大好きな良い子のみんな、チャンネル登録よろしく。高評価もよろしく。どけ。